あ、あ、ちょっと、お、これ味方か。味方ですね。My thanks for your brave rescue. I'm Ostrava of Boletari. Ostrava さんだったよ。なんかくれるらしい。あ、本当に？真鍮の円眼鏡だって。この人と一緒に行動すればいいんじゃないか。真鍮の円眼鏡、双眼鏡みたいな話みたいだね。あの人どっか行っちゃうんじゃない？コンビニとか。あ、どこにあるんだ双眼鏡って。これか、遠くを鮮明に見れるって。いいじゃん。なるほどね。あ、どこ行ったの？あの向こう行ってるよ。どこに向かってるの？もちろんこいつも攻撃できるんだろうな。あ、びっくりした。あ、こっち行ってるよこいつ。 Now I must go。なすべき使命があるんだって。この人にさ任せておけば。本当に？あの凄まじい連中もやってくれんじゃない？やってくれよ。アイテムだけ俺もらおうから。あ、俺さっきのさ、こいつこの人がいたとこにアイテム置いてあったよね。なんか近くに。ああ、あとで取りに行こう。 上から降りてきたりして取るのか。この人やってくれんじゃないか、この人たちを。じゃあそこで高みの見物しよう。遠慮なくじゃやってもらおうか。強そうだもんこの人。うん、あ、あ、それなんか火炎壺みたいな樽あんじゃん、火炎樽ね。え、ワンチャン死ぬんじゃないのこいつ。巻き込まれて大丈夫？あ、心強い。おお、全然減ってねえじゃん。さすがナイトは格が違った。いい装備やってんじゃないこの人。あ、俺に入ってくるんだね。倒したのはあの人。ソウルは俺のものと。漁夫の檻もいいとこだな。いいじゃんいいじゃんこの人。攻撃力はでも俺の方があるね絶対。まあそうだな、満足としての表示があるな、そこに。あ、こいつこっち来たぞ。もう援護するっていう発想がないんだ、そして。一切自分の手を汚さないという。共闘はしない？いや、しないよ、そんなの。頑張ってもらうよ。この人の好感度が下がったりするんじゃないの、お前。あそこでお前助けなかったよな、俺を。後のイベントでなんか助けたか助けないかで変わってくる。てかさっき助けたじゃん俺。もうあれで十分か。オーストラーさん大丈夫ですか？ No matter how far I venture, only the soul star. Is there a single sane person left in Boletari? まあ俺もまだ人間じゃないしね。この人は肉体持ってんだ。そうね。なんで帰るんすか？向こういるけど人が。え？どこ行くの？帰っとる。おやつの時間か何か。まだいるじゃんあそこ。まだアイテムあったりするよ。あら、俺がやれっての。そうさ、樽大丈夫？超不安これ。見られたからよしよしよ。なんかローリングの感覚が全然違うわ。ああ。てか普通にね、やっぱダメージ食らうな。秘石の欠片、鋭石の欠片、鉱石か。これはこれあれじゃない、武器強化できるんじゃないかな。そうね。オストラバ大先生はどこ行ったんだろうね。この上は？上はどうすんだろうね。上は、この間、間違って降りてきたじゃん。あー、上から落ちりゃいいのか、これ。多分そうだろう。なんかあるんじゃないの？せっかくだから。ね。行ってみようか。王子はどこ行ったんだ、そして。王子は、どっか行っちゃった。灰になった。灰にならねえだろ。ロストするよ、もう。もう、全部埋まったかも、どんどん。ね。装備。あ、めっちゃ上がる、これも。かっこいい。かっこよくなったー。お前どうやったのお前。わかんねえ。神の力が働いたの。どうやったのこの間。乗れないな。ジャンプとかあんの？アクションあるの？なんかジャンプとかそういう。そんなのないと思うね。まあ、いっか、スルーすっか。いいや、もうね。行こう。あ、ちょっと待って、こっち行く前に、ちょっと戻って。え？行ってないとこあった。は？は、ここ登って。ここ登んの？さっきんとこじゃん、これ。前のハって言い方は完全にチンピラだな。ここで戻って、行かなかったかとか、前勇気出なくて行かなかったかって。あ、そこの正面。ここ。あ、ここ？降りれる、降りれるでしょ、ここ。下見てみ。これ降りれる高さなんじゃないの、これ。光ってるしさ。あー。勇気出さないですか、ここ。いや、いいや。ちょっと、いや、行こうよ。マジで行けるって。でも行った後どうやって戻ってくるの？なんか神の力だ。神の力って言いすぎでしょさっきから、ちょっと。いや、いけ、大丈夫、いける。これいけるでしょこの高さ、間違いなく。まあ、行き、進みたくね。いや、いけるって、いけるって。いや、お前は信じるよ。はい。大丈夫。ちょっと俺が受け身取ってなかったら死んでただろ、今の。関係ない。ライトクロスボールだったよ。やったぜ。
これ今さっき買おうっつってたもんじゃん。これか。これさ、あの、二つ装備できるんだから。うん、そっちに装備しといて。あと今ボルトも手に入ったでしょ。あ、そうだ、ね。ボルトってどっかに装備すんの？装備すとかやった。あ、そうにしてみて。これで遠距離攻撃できるようになったんじゃん。あ、ほんとだ。別になんか必要筋力みたいなのもないみたいだし。これ狙えるのかな？弾何発拾ったんよ。あ、使っちゃったよ。15発ある残り、まあいいね。どうせ安いもんだし。やったなぁ、おい。人いるんだよ、ちょっと。これどこ？これどこなんだ、ここ一体。とりあえずクラブに持ち帰ろうぜ。そうだね。弓はちょっとねえわ、この距離。俺は棍棒先生だからな。一刻も早く首にした方がいい教師だな。あの人まだうろうろしてんのかな。あ、ほら、あそこいるじゃん、あの人。さまよい鎧だよ、完全に。あ、ね、あれがドラクエに出てくる敵になっちゃうかな、後々。あれが迷う鎧になって俺の使命はなんだみたいな。さっきここまで行ったから、ここだ、行こう。よし、これもやがかかってるっつうことは、まあここから新規一点っつうことだな。新エリアか。なんか新キャラとか出てくるかも。なんかクリボーとか。やめてよ。このノコノコとか。それは新キャラっていうかおなじみキャラだろ。カラスがいるんだけど。ラクーンシティで同じ。いってえ、何やってんの、何これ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 、俺壊せると思って壊したらなんか大変なことになってる。なんかひどいピタゴラスイッチ。すげえ、すげえ、そして左に何かいんの、あれ。なんかちょっとドラゴンがいるんだけど、なんだあれ。とりあえずアイテム回収するか。やっとなんか倒したな。あ、これ岩が出てくんだ。ね、あ、なんかあるんじゃない、そこに。俺これなんか隠れてると思ってぶっ壊したらなんか出た。なんか、結果としてコープだった。やったじゃねえかよ。やべえ。これは？あ、いいねえ。いいねえ。さっきの双眼鏡でさ、確認して、あの竜見てみたら、ちょっと。まあ、どう考えてもドラゴンだよな、あれね。ちょっと、よく観察してみよう。じっくりネットで見てみる。もうなんか、全然もう見えないから。とりあえずなんか尻尾がやばいっていうのがわかるんだけど。こっちは全然気づいてないってことですね。ね。まあいいか。お昼寝中に尻尾がすごい動いてるって感じだな。猫みてえな。ねえ。あんなんやられたらもうやばい。こういっぱいいたんだな、人。これ多分気づかなかったらすっごい苦戦するんだろうね。なんだこれ。まあでも普通気づくとこなのかな。特に何もなし。進もう。何かいるな。左か右に隠れてさ、いたわ、ほら。一本道だな、これは。巷で噂の仲良しコンビが出てきたな。なかなかいい装備持ってましたよ、あいつら。ちょ、どこまで持ったんだ。ここでやるんだよ。槍が嫌だな、結構、このゲーム。月がね、敵のモーションが早いんだよね。そうだね。左と右と正面、右は何もない。左行ってみるか。ドラゴンのいる方ですね。え、こっちドラゴンか。見るだけ見よ。許されるのかな、その行動は。やっぱり、アポ取ってないと、門前払いされちゃうかもしれない。ああ。ああ。え？いや、2匹いんじゃん。兵隊いっぱいいんじゃん。2匹いるような、ドラゴンあれ。ね。ちょっとだけ、もうやばかったら全力に逃げて、マジで。これやばいじゃん。死体だらけじゃん。でもアイテムいっぱいあるぞ。いやー取れないよ、あんな尻尾のところは。尻尾のところは無理だけど、その手前はいけんじゃない？いや、いけないでしょ、あれ。見てんじゃん。勇気を振り絞れよ、そこで。お前、これ、モンハンじゃん。そうですね。もう誰しも多分言うだろうけど、リオレースうんたらっていう。え、あれ、なんか炎を吐いたりすんのかな？じゃんってなるよ、この辺で。逃げよう。やばい、無理だって。あの尻尾向けてる奴はまだしも。あれは気づいてないもん。あいつはもうガン見してるもん。ガン見だからあれはちょっと無視しよう。は？なんか見てますよ。なんかいっぱいいるじゃん。格好撃かかな。こいつ斧持ってます。硬い。よしよしよし。倒した。いっ
ぱいんじゃん。言ってきて。それで引きつけるしかない。何よこれ、何これ。いやいやいや、行きたくねえ。ち、来てくれるんじゃないの？来ない。あ、何何何？え、ちょっと。うわ、何これ。何しに来てんの、あの人。顔見せに来たな。営業に来た。めんどくせ。多分ね。なんか来てる、なんか来てる、なんか来てる。あの、ドラゴンの羽音聞こえる今。あ、今聞こえない。聞こえたら来るんだと思う。今来てる。近づいて。その辺でさ、その辺でちょっとその弓とか打たせて、そこでかわせるから。あ、来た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 。じゃそこで、そこちょっと頑張ってみて。うおぉそういうことだよ。2時間待ちアトラクション並みの迫力。うおまだいる、まだまだいる、まだいる、まだいる、まだいる。ひとたまりもないな、あれは。こんなん食らったらやべえじゃん。見に行ってみるとどうなったの？まだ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 頑張ってる。帰った？帰った、帰った、帰った、帰った。マジかよ。行っていいのか、これ。またあり、焼死体が残ってんじゃない、めちゃくちゃ。あー、すっげえ、なんか死んでる。ハオト聞こえる？ハオト。来る来る来る。来てるし。やばいやばい、やだやだ。行きたくねえ。ダッシュかな？あいつが、とりあえず、さっき2匹いた方の、ああ。2匹いた方の1匹が来たってことはそういうことだな。あいつ巣に戻ってんのかな？見に行ってみる。いないんじゃないの？多分ね、そういうことだと思うんだ。いるじゃねえかよ。バッチいるじゃないか。いや、でも、同一竜でしょ、あれは。同一竜。同じだよね、多分。なんか、うまいこと引きつ、よし。いや、行こうぜ、宝行こうぜ、宝。今がチャンス。何がチャンスなの？いや、宝取りに行く。今いないから、あいつ。あ、そういうこと？ここに、もうそこにいるってことは、あいついないでしょ、だから。同一人物なんだから。今のうちにさっと行って、かすめ取りに行こう、あれ。本当にね。今がチャンスだ。あ？帰ってきた。あ、帰ってきてるの？いや、いけるいける。大丈夫、大丈夫、大丈夫。とりあえず、1個、2個、ちょっと取ってこう。おぉ、ここも入った。よしよしよし。あ帰ってきたの？帰ってきた。帰ってきた。こうやってちょっとずつ取っていけばいいんじゃない？そんなことやってないから満月だったよ。いっぱい取れたじゃん。ここも入ったんだぜ。もっといいもんあるってあそこ行ったらだって。無理だよ。大丈夫だ。よしよし。ああ！来てる！来てるけど。ああ来てるけど。来てるけど。やばい。たらしね。やべえだろ、あんなのお前。戻ってきてんじゃん、もう。なんかもっと引きつける必要があるんだろうな。そうだね。帰った？ドローン。帰った。今のうちだ。これ拾いてぇな。拾いたいけどそんな余裕ねえ。最高にダサい。いやーやべえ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 。これ、当たるんじゃないですか。大丈夫。あ、こっち側じゃない。やべえ。あ、ここで安全中じゃん。やばい。やべえ。拾って、帰ると。いや、でもなかなか死にそうにないですね、ここまで来たら、ね。ここはこんだけ慎重にやってた。なんだろう。こっちか、今度は。レバーがあります。レバーはある。また来てるし。あ、イベントだ。何が動いたんだ、これ。何が動いたんですか？お、なんか開いた。あ、これ最初のとこじゃないか。それの正面玄関ですね。うおー、開いた。なんか出た。何これ。これは拾えるアイテム。適当。お前よ。まあ、あの奥になんかいるぞってことだよ。ああ、
そういうこと、そういう演出でハリウッド的に。とにかく行こう。まあとりあえずドラゴンは一回置いとくか。置いといた方がいいよ、あれは。絶対今あると思うけど。あ、いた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 。ああ、気づいた気づいた気づいた。2匹いる。こっちは特に何もなし。あ、なんかある。あ、隠し通路ですね。これさ、突然落とし穴が開いたりする罠ありそうなんで。いや、そうだ、勘弁してほしいんですよね。さっきの扉がここに続くって話だよ、ね。あー。俺もほんとよく覚えてないんだよね、この。まあ、そうでしょうな。急そう。いた。いた。二人いる。さっきこの二人組に随分遅れを取ったからね。難しいな。1対1にできればいいけど、難しいのかな。食らってんな。もうしょうがない。まあ、結構ゴリました。ゴリりましたね、今。ゴリリさん。やりひえやだな。しかもこの装備だと全然なんか転がれねえから、きつい。必然的に食らうの。おー、いる。オッケー。やれてないのか。オッケーじゃない。残りはいないのか。反抗期の息子かよ。あ、なんかね、ちょい押しでこうなる、なんか物があったら、あ、わかんない。わかんねえ。うんってあるな。うわ、いるな。あ、またいるぞ、あれ。獅子王誠も。獅子王誠。グレンカイナだな。こいつらほんとやばいから、火もらったら、めちゃくちゃ食らっちゃう。わぁ、いや、でも、やっぱダメージ減ってるわ。だって、最初の頃あれ促進してたんだもんね。いい進歩だよ、私は。食らってはいるけど。どれの盾なんていらねえんだよ。いい盾よこしてくれよ。なんかいるけど。何あれ。なんかドス黒いものが。お前の心のようにドス黒いな。なんねあれ。いや、敵じゃん。ちょっとよく見て、よく観察して。何したの今。吹いてる。槍持ってますね。槍じゃないでしょ、あれ。槍でしょ。うわ、いって！うわ、投げてくんのかよ。うお！盾で防げるでしょ、でもあれだった。うわ、なんか来たし。盾で防ぎつつって感じが。うん。あそこら動いてない。うわぁ。減ってね。え、こいつ何こいつ。シールドマークが機体についてる。これどういうこと？これさ、正面から殴っても意味ないんじゃない？後ろに回んないの。あ、そういうこと？無理やり回れない。まあ、一応削れてるけど、この足場だと、後ろに回るの厳しいんですよ、これ。これ倒せんじゃないですか。よし！めんどくせえ敵だな、これ。復活しそう。アイテムねえのかよ、もう。炎効きそうだったね、すごい。スライム的な感じだった。露骨に効きそうだった。うねうねしててな。ここは？あ、アイテム。勇者のソロだって、今度は。またいいんじゃん。いって。死ねこら。怒りの火炎。あれ？結構効きそう。生きてる。結構効くけど生きてるな。押し出し。ソウル35体入ってますね。結構入るな。三日月ソウルより半月ソウルの方が多いっていうこの事実。
フルジョダ志向です。結構多そうだな、ここあの敵。またいるじゃん、ほら。いや、もうやっぱり、なんか後ろに回り込むしかねえ、待って。なんとかして。あ、減ってる減ってる。おーよいしょ。やっぱ後ろだね。後ろだね。後ろっつが側面っつうか。でも正面がダメと。縦外だな。半月そう。半月長者じゃないですか。やったぜ、ここ開けんぞ。これが多分、あのスタート地点のところに。ちょっと。開いた。このショートカットでかい、ね。あ、ここに出んだ。んで、さっきあの槍が折られてきたでしょ。ああ。これ。これ何？超でけえ。やべえじゃん。ボスじゃん、これ。これ使ったらさ、何どんな敵でも一網打尽できそうなぐらい、ね。これを投げる敵ってなんだよ。この奥は、まあ、見た通りだよね。じゃあ一回帰ろうかな。おい、おい、おい、おい。いいじゃん。いいね。かなりいいじゃん。耐久力減ったけど。減ってはないでしょ、大丈夫。よし、じゃあ、満を持して。よし、行こう。ボス二度目か。ボス二度も。おそらくボスでしょう。まあ、あんだけね、お膳立てしてるんだから。ね。で、めんどくさいからここは突っ切っていくぞと。うん。走っていくぜ、走って。このブラックスミス、エドワンド、ボールドウィン、なんで殴り合ってんのかな。どういうシチュエーションなの、これ。どういうシチュエーション、マジで。方向性の違い、あそこだな。方向性の違い。走るぞ。スタミナ間に合うよね、大丈夫だよ、この程度。やばいよ、お前ら。ここで回復するんだ、一回。あ、さすが。よし、この勢いのまま突っ込む。おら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 。こいつらさ、追っかけてこないよね、まさか。邪魔だよ、お前ら。ボスステージに乱入してこないよね、こいつら。いやー。おら蛮族特有の叫び。バランクス。あー、いっぱいいる。うわ、何何何、やめて。何何何、いっぱい武器で持ってんじゃん。周りの攻撃倒すのかな。ちょ、ちょ、お前どんだけ脳筋だよ。ちょっと、待って。わかったよ。観察しよう、観察。俺のこと脳筋って言ったな。あ、こいつはこいつは何隠れ周りのやつ倒すんじゃないのこうやって。倒せる倒した。倒したらどうするの、どうだというのほっとこ。ほっとこ。いっぱい来んだけど、ちょっとこの人たち。あ、ここにもいるし。ちょ、助けて。こいつはね、正直言って、さすがにボスの攻略は私は覚えてるんで。あ、そうなの。まあ、あんまり余計なこと言わないように。まあ、要するにお前苦労したってことない。いや、別に。いや、別に苦労してない。えなんでだよ。どうだろうね。まあ、大丈夫でしょう。ちょ、やばい。なんかこいつら、分裂してね。うん、してるね、露骨。分裂してんじゃん。ちょっと露骨な、具体的なアドバイスは避けるんだね。あ、分裂してんだ。せっかくのボス戦だね。この分裂し、あ、あれがコアでしょ。どれ？あの、光ってるやつ？光ってるやつコアなんだろ、多分。うわぁ、いっぱいいる。うわ、やだ、周りを、こいつらぶっ殺せばいいんだ、周りのやつら。殺しちゃう。殺したよ、そんな。満足。でももう、凄まじい数いるけどね。やばいな、これは。なんか火投げればいいんじゃないの？火ある？もうないよ、さっき火炎つく。火炎瓶投げちゃったの？松屋には松屋に。松屋に持ってんのよ。持ってるよ。あの装備欄に入れてる？今。入れてないです。入れてくれ。逃げよう。時間の余裕が必要だ。この隙に。エクイプメントにマセアニを突っ込む。早くしろ。入りました。松屋にやればいいのかな。火効くでしょ、こいつ。俺でもわかるぜ、こんなの。松屋に。うわぁ、かっこいい。おぉ。中二心をくすぐらないよね。あ、食らってんじゃん。ほら。減ってる体力、ボファランクス自体。知らない。減ってないですよね。知らないじゃない。やばい、強いこいつ。頑張って。お前邪魔だしね。自分に負けないで。あ、炎あったら正面からでも通ってるね。通ってる、通る、全然通る。お前の作戦としては、この周りの、ね、このたこ焼きみたいなやつを全部固めて。全部殺す。ぶっ殺し、剥がす。なるほど。こっから早送りをすることになる。戦闘民族ですね。いてててい
やってやるじゃないか。じゃあいつやるか。今でしょ。薄いところに回り込めないでしょ。他にダッシュしてる。ほら、ほら、入ってるのはダメージ。よしよしよし。入ってる？入ってるダメージ。入ってないっすね。トランプさん本体のダメージは全く入ってないです。邪魔だお前ら。見た目すげえ、見た目すげえな。あ、減ってる減ってる、めっちゃ減ってんだよ。減ってる？減ってる減ってる。あ、結構減ってんじゃん。半月そう。半月半月。アイテム取っちゃうよもう。何これ？なんとかの壁。やばいやばい、もう苦しいじゃんこれ。なんだよこれ。今久々にご利用したの。見た目良かったけどね。炎が途切れる前に。お、ここ。お、入ってる入ってる入ってる、めっちゃ消えてるめっちゃ消えてる。おらおら。避ける。避ける。間違いがなかった。やばい。逃げます。ゴリってるゴリってるゴリってる。ゴリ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 でいいんだよ。いや待って、あんなに慎重だった。間違いにもう一回つけていいですか。いいっすよ。いいっすか。ちょっと闘志の禁じ手間違いに。かっこいい。ほら、ラッシュで、塩ラッシュで、塩ラッシュ、塩ラッシュいかねえな。オッケー、いった。あー、囲まれた。やばい、潰される、潰される、やばい、殺される殺される、やばい、やばい、草食おう、草ごげっそ、切り札ごげっそ。うわきつい、ここきつい、強えなこいつ、やべえ、ここが効くな。そうそうそう。おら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 しこら、よっしゃやった討伐成功しましたね。しかも復活した。よーし、あ、そういうこと、死体あさりしよう。あ、なんかトロフィーに解放された。肉体を取ったんだ。これで肉体が復活したの。ついに体力ゲージが満タンになってる。あ、そこいっぱい人がいるぜ。なんか、雑魚兵たちも勝利を祝福している。これだ、大変だな。これ何これ。何でしょうか。あ、金道だ。奥進めんじゃん。なんだろう、まあいいか。一応戻るか、じゃあ。なんかいいことがあるかもしれない。ね。ご褒美的なもの。じゃあ帰ります。いや、強かったね。いや、強かった。あれ？あ。鉛のデモンズソウル。全然違った。触れる。なるほど、そういうことか。これからさえ戻るってこと。あ、そういうことね。鉛のデモンソウル取ったよ。お、イベントだ。よかったじゃん。戻ってよかったね。Welcome back. Welcome back. 裸足かよ。うわ。The monumental awaits the above. 陽の人。カナメだと思う。まあ、用でもいいのかもしんねえ。おーおーおお。めっちゃ上じゃん。どうだ、落ちないでください。え、落ちないで。いや、落ちないよ。あらかじめと。くさびの意味を知ってください。まあ、ようやくストーリーの根幹にちょっと触れられるかなって思う。この人誰？最初の人じゃん。ああ。